朝引くだけ僕めっちゃ面白いですね。いや、横浜って広いから。北新横浜。横浜めっちゃ多いですよね。俺が来ないだけど、横浜4店舗あれ、メガワンとかないね。うん。じゃあ、クラスしかないですね。パスしかなきゃいけない理由がない。高いしかいいね。高いから。高いですよ。はい。クラスしは安いね。びっくりして今。ふっとびっくりしてそういう店あったよな。一応元気寿司何それ何それ初めて聞いたんだけどすまないが初めてやヨーベイがしたヨーベイです初めて聞くんだけどヨーベイが一番上にいたかもしれないそれは関東にある関東にありますバーキンないです。バーキン。まだやってません。スタバはできたのかな。東洋カフェバレー。徳島。四国。あ、ない。カフェ。はい。もしくは。ドレス使う。はい。スタバで。はい。それでいいよ。はい。それでいいよ。はい。無料の。スタバはちょっとロイもないね。食さと違うから。コーラプレイ。あ、リストそれ。徳島県ないリスト。四国ないリスト。四国ないリスト。四国人とかに行って徳島駅とか JR 通ったとこじゃないと